だいまより令和4年度認定こども園滝尾幼稚園滝尾散歩公園の運動会を開催いたします。オープニングを飾りますのはキリン組とウサギ組によりますマーチングです。年長時の演奏に合わせ年中時が体などの整備をします。今回はコロナウイルスにより休園や自粛あり、思うように練習を進めることができない時もありました。その中でも子どもたちは一生懸命に取り組んでくれました。今日は大勢のお客様の前で緊張もあるかと思いますが、心を一つにして最後まで頑張ります。